近づけて。すごいな、マジで。なんでやな。かんちゃん。マジで。何が食べたの？これはついにサウナや。サウナ。何してんの？だるまさんが転んだ。だるまさんが転んだ。そこ、どっちか一つです。どっちか一つです。
8個とか。あらー。しかも甘くない？割れてる。かわいいね。餌あげるまだ。あげれた？黒い子と。いやなし。マジやっても。バリアなし。マジやで。バリアそんな。マジや。マジや。